財布とパスケースと手鏡と歯ブラシと充電器と香水以上。え、少なくない？こんだけだよ。めっちゃ少ない。こんだけです、私のカバンの中。あとまあイヤホン、そう、どこにいたかと思った。ありました、イヤホン。終わり。香水何使ってるの？秘密です。けど普通にいい匂いのやつ。なんていう匂いだろうね。今つけてみるね。うん、難しいな。難しいけどいい匂いです。こんだけ。ギフトありがとうございます。ありがとう。そう、香水新しいの欲しいんだけど、まあまあ値段するじゃん香水って。そうだから迷ってる、一生迷ってる。香水言わない系女子。甘い香り買えない人。エズも甘いの好きじゃない。甘いのは買いません。なんだろうね、なんかね、どういう匂いだろう。普通なんか女の子の香り。女の子の香り。あ、柑橘系もね使わん。なんかあんまり柑橘系を使わん。普通になんかね、なんていうの、シャンプーっぽい匂いって感じかな。まあ、あのトーク会とか結構つけるタイプなんで、トーク会とか来ていただければわかります。こんばんは。でもバラとかもあんまつけんし、そうだから本当にずっと同じの使ってる。昔からこれって感じです。歩いてる時横取りすぎた時テンション上がる系のやつ。どういうやつだ。でも何なんだろうね、なんかね、柔軟剤っぽい感じかも。って言ってもありがたいことにもう特会がね完売しておるので、あの私に会えるチャンスはもう今は侍忍者フェスティバルというものしかありません。11月の19ですかね。はい、侍忍者フェスティバルに来ていただければ私の匂いが分かるかもって感じです。そんな感じです。泉ちゃんと出るので。あ、一宮のやつね、そう、分かんないんだけどどんな感じか。でもなんかちょっと真剣な感じっぽいからわかんないんだよね。一応市のお仕事ですから、まあ侍忍者フェスティバルも愛知県のお仕事ですけど、津波屋の方もね結構真面目なお仕事なんで。まあ意外ともうすぐだからね、ちょっと緊張しますけど楽しみですね。
もう49分だ。55分になったら終わりたいと思います。でもなんか結構さ、サムライ忍者フェスティバル2年前に出たんだけど、え、こんな感じでいいのってぐらい結構さ距離感バグってたよね。いや、なんかいい意味で、そう、すごいなんか本当に隣にファンの人いるみたいな感じだったの。あ、なんかこういう感じねみたいな。そう、すごい結構ただただ歩くみたいな感じだったんだけどさ、そう、すごいなんか、でもなんか写真はダメらしいんだけど、そう、私が前回出た時写真 OK だったから、すごいいっぱい撮ってくださった方が多かったんですけど、そう、今回はダメみたいで、しょんぼり。コロナの割には、そう、2年前だからさ結構普通に流行ってるみたいな時だったので、こっちもフェイスシールドみたいな多分してて、そう、なんかめっちゃそう、すごいすごかった。なんか結構ね、そう、あ、こういう感じなんだと思って、そう、おもろかった。ギフトありがとうございます。ありがとう。楽しみですね、サムライ忍者フェスティバルも久しぶりなので。どのくらい歩くの？え、結構歩いた気がするんだけど、え、わかん、長いなって思った記憶はある長いなと思った記憶はありますね。ただすごいなんか衣装も着てるから、そう、本当に一般のなんか方とかも、わーみたいな、アイドルだーみたいなノリで、すごいなんか手振ってくれたりとか、ちっちゃい子とかさ、そう、いたり、いい気分になれるイベントです。そう、キッズが可愛かったですね。雨降らないってですね。ねえ、本当にそこだけが心配。まあ季節的に大丈夫なかな。なんか9月とかさ、結構なんかわかる？台風みたいな、なんか意外と毎年そういうとこあるけど、まあでも多分大丈夫だと思う。勝手な自信が。ギフトありがとうございます。ありがとう。そう、外だからね、大丈夫かなって感じなんだけど。前の時幕張のトーク開発かが、そう、しかもさ、その日、その、そう、やばかったんだよね、その2日間。なんか行ったんだけど、ま、そもそもその日のトーク会に不参加だったの。なんかイベント、なんだっけ、 FC 岐阜さんかな、 FC 岐阜さんがあったんだけど、確かなんだっけ、なんかで行く遠く会不参加だったんですよ。 FC 岐阜さんじゃないかも。そうで、なくなったんだけど、なんかグループトークだけ参加することになって、グループトークだけ行って、で帰っ
ってサムライ忍者フェスティバル出て、でまた普通にその次の日はトーク会参加だったから来たみたいな感じだったので大移動って感じだった。2日間、そうすごい大移動した日でした。そうっていうちょっと忙しかった日ですね。ただ何のなんで不参加だったのかが覚えてないんだけどね。何だったんだろう。多分でも FC 岐阜だった気がする。わかんない、多分違うかな。こんばんは。あ、やっぱりじゃあ FC 岐阜さんだったわ。そう、そのそう、それがあって、でもそのイベントが急遽多分延期か、延期じゃないな、なくなっちゃったから。そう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 、愛知防災フェスタ懐かしい。えなちゃんと出たやつ、丸抜クイズね。雨、大雨の中の丸抜クイズね。あ、時間らしい。じゃあありがとうございました。今日もありがとう。また明日、明日は S 公演楽しみましょう、一緒に。ありがとう。おやすみなさい。ありがとうございました。バイバイ。またね。バイバイ。ありがとうございました。おやすみなさい。またね。